私の髪はギュッとしてもしろ。それが芯からしなやかな髪。東洋美髪処方で芯からしなやかな髪へ。話します第一印象の最悪っていうのは、嵐の松本潤が確実にされて、やっぱり俺らダメだねなんて言って、その後がっつり飲もうみたいな話をして飲んだら意気投合しちゃったんですよ。種牛殺処分後、宮崎の天使が豹変です。お化け